松岡さんの方が飲んで食べたって。島岡さんに徹底的にお世話になりました。契約金半分になりました。契約金半分？半分。始まりました、Kダッシュセカンドプレゼンツベースボールペディア。いつもご視聴いただきありがとうございます。今回は中根リーダーと一緒にお届けしてまいります。はい、よろしくお願いします。ちょっと始まる前に疲れた感じもしますよね。ちょっと深い関係のゲストの方とすでにだいぶトークを繰り広げられて、いらっしゃいましたけれども、はい、ということで早速そのゲストの方をご紹介させていただきます。今回は元太陽松岡浩介さんにお越しいただきました。よろしくお願いいたします。こんにちは、どうも松岡です。よろしくお願いします。いや早いじゃないですか。早い、ちょっと早かったんじゃないですか。いや松岡さん脱ぐのが早いんですよ。もうちょっとかぶっといてからそうですよ、すぐ脱いじゃいけないんだね。脱いじゃないです。あ、そうですか、脱いじゃない。わかりました。おしゃれな松岡さんでいらっしゃいますけれども、松岡さんは太陽ホエールズで現役生活は10年、そしてその後もなんと、はい、コーチやスカウトとして活躍されて、太陽その横浜のユニフォームというか携わられたのは41年いましたね。はい、41年からだから、はい、僕が生まれた年が41年なんですよ。生まれた年のドラフトですもんね。そう、ドラフト1位で、一応1位でした。さっきちょっと話したらですけど、はい、あれですよね、松岡さん小学校2年生ぐらいから野球始めて。そうですね、携わったのは今年80歳です。80歳。たまたま兄貴がね、熊中って言って今の熊本高校なんですけど、そこでね野球やってましてね、でそこに見に行くようになってからね、やっぱ野球が楽しいなと思って、それから始めたんですよ。それが2年生、はい、小学校2年から80歳まで、はい、伝えることなくずっと野球に携わっ てますね。ということで、はい、本日収録時間2時間を予定しておりますが、果たして確かにね収まるでしょうかというくらいたくさんの、ね、お話をお持ちかと思うんですが、72年分を話してもらわないとね。それはね、3日ぐらいかかりますすごい、もういろいろ経験されてるんでね、はい、本当に。そしてその中で、横浜のスカウトをされていた時代にお二人はご一緒だったと、うん、はい、そうですね、はい、さあということで、はい、ではそのスカウト時代のですね、いろいろと思い出深いエピソードを伺っていければと思うんですが、はい、本当に数々の名選手を発掘していらっしゃったかと思うんですけれども、はい、まあ、例えば、ベイスターズ春さんですとか、はい、相川さん、はい、木塚さん、特艦小僧ですね、春の春、相川、木塚。いや、ね、僕ね1年目に鈴木貴則を取ったんですよ、担当になって1年目に。貴則が1年目なんですよ。それもね、ただ僕はねあんまり勝ってなかったんです。ちなみに何位だったんですか？4位です。はい、でうちの部長がものすごく勝ってたんですよ、鈴木を。まあずっと見てたんでしょうけど、で僕はもう3年生の時だけしか見てないから、だからスローイングがものすごく悪いんですよ、守備が。確かに分かりますよね、で悪いし、足早いんですけどね、足はね大きい割に足がねものすごく速かったんですよ。それでね馬力もあるしね、あ、まあ、とってもこれ楽しみかなと思って、もうね本当に首位打者2回取ってくれるとは夢にも思ってない。あ、確かに。でも彼のね努力ですよ。バッティングどうだったんですか？バッティングはやっぱね飛ばす力を持ってましたね、はい、4番。4番です、はい、そうか、はい、ただ守備が素人みたいだったんで、はい、それ差し引いてどうかなと思って、まあ、まあそうですよね、はい、分かりますよね、一緒にやってるから、はい、僕も高則ってバッティングはよくはい、プロ野球ニュースで、ね、パ・リーグ時代見てたんで、はい、こいつすっごいなと思って、うん、守備なんか出ないじゃないですか、出ない、プロ野球ニュース、はい、高則の守備なんか、そう、出ない。で、まあ、一緒にこうあれこれが高則なんだと思って、あ、こういう感じなんだ、投げ方もこういう感じなんだ。ただね、キャンプ行ってね、僕毎年手伝いさせられたんですよ、スカウトだったんだけど。そうですね、手伝いします。1ヶ月間ノッカーで、元気あるからやっぱり、で、ま、行くじゃないですか、高則が一塁側のところでね、あの T あるんですよ、ロング T を、うん、ライトに向かって、うん、近寄れなかったぐらい真剣にやった、うん、すっごいやっぱりね、首位打者取ってからね、オーラがね、すごかった。バット持った時はちょっとね、すごい、すごいですよね。グラブ持ったら全然違ったけどでも可愛い子でね、酒は飲まないしね、真面目だし、あ、そうなんですか、はい、あ、高則、はい、そうか、あれが1年目に取った、1年目取ったんです、ね、それでも5年ぐらいやっぱかかるじゃないですか、5年、6年かかるでしょ、でその間にいい仕事してないから、なんとかせないかなと思った時に春と出会ったんですよ。で春と出会った時に見た時ね、サード守ってて、やっぱものすごくファイトがある、声は出る、こういうのが一人内野にいたらいいなと思ってずっと目つけてたら、もう日ハムとほぼ
話が大体決まってたんですよ。あの時はあれですか、逆指名、逆指名、もうほぼもう日ハムが、逆指名は何人取れたんですか？2人、1、2、それでもういや無理かなと思ったんだけど、なんとかここで仕事したいなと思って、それでもう神楽坂に通って呼び出して食事して飲んで、いまだに言うわ、松岡さんの方が飲んで食べたっていや本当そうなんだけど俺もそう思うけど、もうしょっちゅう誘ったね、なんとか熊谷組、熊谷組、なんとかで、ちょうど熊谷組にあの僕の九州学院の先輩で立教から出られた古田さんっていうベースボール界ではもう有名な人がおられて、でその人にも頼んでなんとかもう来てくれと、で今度来てくれるようになりました。そこでもう太陽に行くって言ったんですか？でもうがんじがらめにして、それで来るとなったんだけど、契約金は良かったんですよ、年俸が足りなかった、あれの要望が、その2が部長になかなか返事が来ない、来たらすぐ OK なのに、それは逆指名ですね、もちろん。そうで、なんでかって球団に聞いたら、その年俸上げると倍になった時、はい、多くなるんだと、それでやっぱりもう経理上にやっぱりいろんなその問題が出てくるから、年俸だけ抑えてくれと、でももう相手が返事すると言ってますから、なんとかしてくださいって言って、はい、でも10日間ぐらいかかった、その時桜井部長、結構微妙なんですね、微妙、あのだから100万200万がね、微妙、もうそれは難しいね、スカウトでは本当に難しい、もうね、自由競争はね、言っちゃ悪いけどお金がかかりすぎてダメ、いや僕も思います、もうあれはねひどい、もうこれひどいですよ。でも 春はよく来た、日ハムだったのは来たですよ、よく来てくれました、ね、私の情熱に負けたというか、食いっぷりに負けたか飲みっぷりに負けたか話術に負けたか、いま、だにあったら、ああ松岡さんだったんですね。それで中日で一緒にやったからね、4年間、はいはいはい、ね、だから縁ってすごいよ ね、そういうあれだね。で俺がコーチの最後の時、小葉さんの時のコーチの最後の時に谷繁が入ってきたんですよ、谷繁見た時びっくりしたもん。あ、はい、あそうか、そう、谷繁は僕同期なんですよ。そうでしょ、あのプロ入りは、いや入りはですよ、だから同期入団、同期入団ですよ、彼は平成元年ですよ、元年が1年目です、ね、1年目、ね、そうです、だから俺は1年目でクビになって、2年目から平成2年からスカウトだから、うんうんうん、ああなるほど、ね、そうですね、そういうことです。あれ逆指名はやっぱダメですか？逆指名お金かかってダメ。え、松岡さんスカウトやってる時逆指名だった選手、ずっと逆指名だって ほとんどそう。だから春でしょ、吉見でしょ、木塚でしょ、2位で取ったの、1位じゃなくて2位、2位まで逆指名だった。そうですよね、僕がスカウト2年やった時も、うん、逆指名です。そうでしょ、辛いっすね、あれスカウトたまんないよな。しかし大変ですよ。でね、やっぱりね、僕ねスカウトやってて一番思ったのは、大学行って社会人行ったでしょ、うん、でやっぱり世の中のことすごくやっぱ勉強になるじゃないですか、うん、それでプロ野球入ったから、ある程度のその金銭感覚だとか、その礼儀だとか挨拶だとか、そういうのもちゃんと覚えてるわけでしょ、うん、なんか僕札幌ビール行ってるからね、行ってるから明治から、明治からその2年間って大きいんじゃないですか、大きい、社会人2年は。それでその明治大学4年間っていうのはもう島岡さんに徹底的にお世話になりました、だからもうね、本当明治出てから辛いとか怖いと思ったこと一回もないです、社会出てから。その4年間それだけ島岡さん怖かったです。お仕事の裏側を、あとまだ裏側ね、ま、気づかの話なんかしたいんですよ僕。ああぜひ。今のピッチング工事の気づかも、気づか取りました私です。取ったですよね、明治ですもんね。っていうのはね、これね、浦和学院でピッチャーやってる時に知り合ったんですよ。それで、あ、この子ものになるなと思って、ああ高校時代、大学どこ行くのって言ったら、浦和学院は結構東洋大学行くんですよ。ああで僕明治でしょ、明治行きたかったら俺がちゃんと推薦するから明治行かないって言って、明治に推薦で入れてもらった。でその恩義がずずっと両親もそうだし本人もずっと思ってたの。そしたら3年ぐらいから頭角を現したんです。もう4年生の5月高松さんが会議で、お、木塚取るぞ、小助電話せ、電話して、じゃ あの道玄坂の中堅八高の前で会おうって言って、それで出てきて一発ですよ、回答、喫茶店入って、お、うち取るけどいいか、契約金も順位も何にも聞かない、はい、お世話になります。大学4年、4年、5月呼び出して、逆指名、逆指名一番早かった。あれ何年ですか？99年のドラフト、ドラフト。これはしかしね、俺もびっくりしたよ。2つ返事だもん、契約金も聞かない、年俸も聞かない、うん、それで大体逆指名だと大体のお金は決まってるわけですよ、はい、僕が一番気になるのはどっかに故障がないかなんですよ、うん、で故障があってもいいんですよ、メス入れてないか、うん、でそれが残ってないか聞いたら、2年生の時に上級生に殴られて蹴られて肩を痛めたらしいんですよ。それでクリーニングしたんです、
あ、やってたんですか。やってた。それでちょっと見せてみろって言ったんですよ、はい、あとあるかどうか見たら3箇所あるんです。こう穴が。そしたらもう隠せないじゃないですか。でその時の本部長に報告したんです。契約金半分になりました。契約金半分。半分。いや半分、うん、半分って言ったらだいぶ。いやそれは勘弁してくださいって言ったんだけど。半分、はい、言ったんだけど、いやもうやっぱそういう傷があったらもしということがあるからって言われて本人呼んで傷が本当申し訳ない、契約金半分になったけどいいかって言ったら、先輩構いませんよ、取り返しますから。もうこの時も泣きそうになりました僕は。本当にそうなるでしょ。もうあんなやついない本当に。だからね本当にね、僕はまあお父さんと僕同級生なんですよ。でまあお父さんみたいにもうずっと思ってくれてて、こうずっと来てたからそういうあれになったと思うんですけど、普通ないですよ。だからね僕ね必ず聞くんですよ、どっかないかって。体の中に跡が、跡がなきゃいいんですよ、何とでもごまかせるから。で春の時もそうですよ、近藤昭仁さんが監督だった、ええ、おい康介春サードあのショートできるかって言われた。できるわけない。いやできます、大丈夫です。スカウト会議で内野も淡いのに。それよくある話だ。もう本当張ったりばっかりです。今度コーチ側がね今度あの現場に持ってくるでしょ選手を持って行ってショートもできるらしいぞって言って、どこでうせえおいっていうね、よくある。ただねもうあいつのねやっぱ根性だけやっぱすごかったです、特感こそ。ほんで、うん、もうねなんとかなると思ったんですよ。そしたら外野行ってね、もう大成功です。あれサードでもダメだったと思う、硬いから